の腹渡。冬の寒い間は縁の下や石垣の間にすっ込んでぐうの音も出なかったカエル。ポカポカ陽気で暖かくなり春めいてきましたので、のそのそと外へ這い出してきました。ああ、なんと良いお天気ではないか。お花見に出かけよう。と大きなお腹を突き出して歩いていると、ちょうど道の真ん中に細く煙の立てているものがありました。はてな、道の真ん中で煙を吹いてやがる。面白いやつもいるものだ。と言いながらよくよく見ると、なんだ、これはタバコではないか。よく人間が歩きながらふかしているが、よほど気持ちが良さそうだ。火もついているし、俺もちょっと吸ってみてやろう。そのタバコを拾い、一口スーッと吸ってみますと、少し苦いようであんまり甘くありませんが、こうして吸ってみると、なんだか急に偉い人になったような気がしました。何しろ散歩にはこのタバコに限るのさ。こうして済まして出かけるところを見たら、誰も帰るとは思うまい。などと高慢な顔をして、なおもスパスパやってますと、そのうちどうしたことか、胸がムカムカ、目がぐらぐら回ってきた。こいつはどうしたんだろう。大変だ、苦しい。と道端で立ち止まったまま、胸、お腹をさすりながら、うーと言って苦しがっていました。これは今のタバコに当たったに違いない。とんでもないことをした。苦しいのを我慢して急いで友達のところにやってきました。おいおい、俺は大変なことをした。拾ったタバコを吸って苦しくてたまらないんだ。助けてくれ。何？タバコに当たって？そいつは仕方ない。薬を飲むより早く帰って腹渡をきれいに洗濯するとよい。と教えてくれたので、カエルはすぐに帰りました。家に着くと、前に流れている川へ行き、自分の腹渡をすっかり吐き出し、それを水でジャブジャブ洗いました。でもすぐに飲み込むわけにもいかず、物干し竿にかけて干しました。カエルはその下で腹渡が乾くまでじっと番をしておりました。空にはミミズクが飛んでいました。その日の夕暮れに一羽のミミズクがやってきて、大きな目をキョロキョロさせながら、おい、カエルさん、大層顔色が悪いが、一体どうしたんだ？今日タバコを吸ってひどい目に遭い、今腹渡を洗って乾くのを待っているのさ。なるほど、それは大変だな。だがそんな青い顔して寝ずに番はできるまい。今夜は私が番をしてやろう。ちょうど私の目は夜でなきゃ役に立たないのだから、お前はゆっくり寝なさい。明日の朝までにはきっと乾くから。それはありがとう。おいらは一眠りしてくるから。とカエルはミミズクに頼んで、そのまま穴の中に入ってぐっすり寝込んでしまいました。さてその翌朝、もう腹渡が乾いた頃だと、急いで物干しのところへ来ますと、カエルははっとしました。寝ずに番をしていたミミズクと大事な腹渡はなく、さてはあのミミズクに一杯食わされたのか。あの大事な腹渡を盗まれたのでは、今日から日干しにならなければならん。ああ、どうしたらいいんだ。ぐわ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 と泣いていますと、ちょうど昨日のトモガエルが見舞いに来ました。どうしたんだい？カエルは泣きながら、ゆうべ高校の分けでミミズクに腹渡を盗まれたんだ。そいつはけしからんミミズクだ。取り返してやるから安心しろ。と慰め、
仲間のカエルに号令を出しました。さて、大勢のトモガエルは、よし、これから行ってミミズクを捕まえて腹渡を取り返してひどい目に遭わしてやろう。とミミズクの住んでいる山へと繰り出しました。腹渡を取られて弱っているカエルを大箱の葉の担架に乗せて、大勢力を合わせて担いで山へと登りました。そして腹渡泥棒め、出てきやがれと手分けをして山中を。するとやがて草の中から茶色の汚らしい鳥がのそのそと這い出してきました。逃がすな、逃がすな。羽を先に引き抜いてしまえ。寄ってたかって押さえつけようとすると、カエルさん、待ってください。そんな手荒なことをしないでも逃げませんので。逃げないのなら緩めてやるが、腹渡はどこへやった？悪いことはできないものだ。腹渡を食べてしまったら体が急に重くなり飛ぶことができず、お腹ばかり大きくなって苦しいんです。助けてください。腹渡を返してくれたらそれでいいんだ。とミミズクが少しかわいそうになりました。ミミズクはカエルに、お前さんのように口が大きくないのできれいに吐くことができません。5升ですからお腹から引っ張り出してください。さあ。と口を出しました。それじゃあ俺たちが引っ張り出してやる。ちょっと我慢しろよ。口の中に手を突っ込んで腹渡をつまみ出しながら、それそれと掛け声をかけながら引っ張り出しました。ミミズクは苦しいから大きな目をパチクリしています。腹渡をすっかり出し終わり、ちょっと洗ってカエルに渡しますと、カエルは大喜び。やあ、ありがたい。これが本当の生き返りです。皆さんどうもお世話様でした。と言いながら、まるでおそばでも食べるように腹渡をスルスルと飲み込んでしまいました。すると一匹のトモガエルがそばへ来て、どうだ、気分は治ったか？治ったとも。これ、この通りお腹も膨れてきた。そうか、それは何よりおめでたい。と今度はミミズクに向かい、どうだミミズク、それで飛べるのか？おかげですっかり元通りになりました。ありがとうございます。柄にもなくカエルの腹渡なんぞ食べるなよ。さあこれで腹渡が帰ったからめでたく帰ることにしよう。カエルは山の下へ、ミミズクは木の上へと別れ別れに引き上げました。ある暖かい春の日、田んぼの中のカエル村で起きたちょっとした出来事でした。おしまい。